チケットリスナーもね、これも沖縄伝統的な織物で、新潟と飲み、新潟へ行きます。ちなみにこの踊り、国の重要無形文化財にも指定されています。こうした踊り、古典舞踊、古典というジャンルがあって、その時点で、ミソじゃない。こうした踊りは、国の重要無形文化財。なぜこうした踊りが、国の重要無形文化財に指定されるか、検討してきます。どこの。これね、もともと踊ってた時代っていうのが、琉球王朝時代、琉球王朝。